脂質と糖質の多い食べ物は勤務中のエネルギーを十分賄うことができ、気分まで良くしてくれる。空き時間があったら犯罪小説を読んでいる。なかなか興味深い内容だ。フォンテーヌ特巡隊隊長シュブルーズだ。何か手を焼いている事件はあるか？特巡隊はあらゆる危険をはらむ凶悪な事件や立ちの悪い犯罪者の対処を専門としてる。故に法を執行する際はいささか強腰の態度をとるんだ。動くな！武器を捨てろ！それ！最後の警告だ。発砲音を雷で紛らわす犯罪者もいるが、私のこの耳をごまかせはしない。投降しろ！やっと今日の仕事も終わったか。大したトラブルはなかったな。そうだ、ミステリートレーサーの最新刊を受け取りに行かなければ。